が、今回のスプラント TV は私のパートナーかおりちゃんはいません。なので一人で司会を進めます。では先週の試合を振り返りましょう。エスペランスユースの北野智子です。インフィニット戦では、2ゴールを挙げることができて勝利に貢献できて良かったです。インフィニット戦ではパスもたくさん回って、いい試合だったと思うんで、勝てて良かったです。これからも応援よろしくお願いします。エスペランスユースジュニアユースの井上海輝です。この前のユースの試合ではしっかりボールを回せて、なおかつ自分でも点を取れたのですごい良かったです。これからもたくさん点を取ってチームで勝っていきたいので応援よろしくお願いします。はい、小林純平です。この前の試合は高校生の試合に出たんですけど、相手も体も強くて、足も速いし、だけどちゃんと相手を見てしっかり冷静にパスを回したりすることができました。これからも応援よろしくお願いします。スペイン語レッスンコーナー、イエーイ。今回のフレーズはこちらです。どんでしたみペロータ、エストエスト。今回のフレーズはどんでした何々、何々はどこにありますかという意味のフレーズでした。ちなみにアルゼンチンではボールをペロタと言いますが、スペインではバロンと言うらしいですよ。他にもどんでしたエール、彼はどこですか。どんでしたエージャ、彼女はどこですか。どんでしたラカンちゃん、グラウンドはどこですか、などさまざまな、最後に単語をつけることができます。皆さんぜひ家でも使ってみてください。今週末はたくさんの試合があります。最後にチェックしてぜひグラウンドまで足を運んでください。今回のスプラント TV はここまでです。皆さん最後まで見てくれてどうもありがとうございました。それではまた来週、バイバーイ。イノシシ向かってくるわ。敗北が交代制で行くんですよ。だいたい走り幅跳びときに踏み込むときにだいたい700キロの力がかかるんですよ。これをこうやるわけですから、だいたいやつの鼻には2トンの力が加わる。だいたいだいたいこれでもイノシシは KO です。